エアコンの水洗いって簡単にできるの知ってた？たった300円の道具と家にあるもので業者並みのクリーニングができます。コツさえわかれば外すの簡単。電源を抜いて機械部分を濡らさない。この2点だけ守れば自分で業者並みのエアコン水洗いができるんです。後で見るためにもこの動画を保存してね。詳細は本編でゆっくり説明しています。完全自己責任ですが、プロも認める方法で10回ほど行っても壊れていません。